こんにちは。春からなる時の中で夢の浮き橋スペシャル、周回プレイ本日もやってまいりました。残すところ今できるエンディングがあと2パターンですかね、まあ、やってまいりましょう。もう会えないかもしれないけど、じゃあここカットで、まあ、私事ですが、さっき戻しプレイの時に今日寒くてですね、左手がものすごくかじかんで、術の後のボタンを押すやつで左手が全然切れない。中断増えましたね。やっぱ条件があるんですね。翡翠さん、竜人の巫女とは皆それぞれに美しい存在だ。君と出会ってそのことが分かったのだよ。君がこの夢のような儚い仰せを覚えていてくれるなら、私も水面に映った月、鏡の中の花に君の面影を探すだろう。君の時代の地の白子はあれでなかなか大したものだよ。君の身を託すには申し分のない男だ。私は私の白菊と共に夢路をたどって元の世界へ戻ろう。君の夢路もどうかつつがなからぬこと。うん、さあもうすぐ夜が明けます。そうか、ここ油断しちゃいけませんね。夢の浮き橋は危うい橋。再びカットで、でね、術のボタンを押して左手が全然効かなくて失敗しまくったっていう話でした。じゃあ3人一緒に行きましょう。さあ、じゃあ今回はクロウさんと先生に行く前に先にこちらを見ようかな。今日ね、日の江君と厚森さん、さっきの戦いで活躍してくれたので、まずはこちらから見たいと思います。じゃあ日の江君や厚森さんと一緒に帰ることにします。では行こう。日の江、分かっていると思うが、好奇心に負けて妙なことをしないように注意してくれ。どういうことだ。へえ、久しぶりに言われたぜそんなこと。まあ、前も話しましたけど、この二人はね、幼い頃からの仲なんですよね。そういえばお前、前からそういうことよく言ってたよな。日の江君と厚森さんは仲がいいんですね。昔から知っているから遠慮なくものを言えるということはある。うん、厚森さんにしては珍しいというか、まあ、もともとね、出会いというか厚森さんの境遇が境遇だから、ね、他の八王子ともなかなかね、もともと無口なこともありましたけど、日の江君とはね、こんな感じで。意外と容赦ないんだぜ厚森は。そういう何でも言える友達って貴重ですよ。本当その通り。そんな人いますか。私ね、まあいいや。まあそうだね、何かあったら厚森に力を貸すぐらいはするさ。うん、今回も相手が姫君以外なら厚森を応援してやるとこだけど、こればかりは譲れないからね。俺としても辛いとこだよ。日の江、巫女が困っている、そういうことは。お前も遠慮しなくたっていいんだぜ厚森。夜が明けるな。もう夢から覚めなければ。ああそうだね。それじゃあまた向こうで会おうか。支度ができたら呼びに行くから待っていなよ。さあ、この二人の場合どういう最後になるのかちょっと想像がつかないですね。まあ、楽しみにカットさせていただきましょう。ここはうん、
潮風が気持ちいい。ねえ、この辺りにクジラがいるの？ああ、春先から夏の終わり頃までね。今日は日差しが強いな。夏が暑いのは当然だ。武門のこたる者、不平などこぼしはしない。誰の真似だ？って子供の頃のお前が言ってたんだぜ、あつ森。あつ森くんの真似か。余計なことを覚えているな。それにしてもクジラを見に行くなんて素敵な思いつきだよね。あ、取るんじゃなくて見に行くんですね。いや、取るにしては小さい船だなと思ってたところでした。熊野では姫君にもあつ森にも目いっぱい楽しんでほしいからね。今日はお前たち二人の希望に応えて船を出したってわけさ。私はそのようなことを言った覚えはない。ところが俺には聞いた覚えがあるんだよ。ま、こういうのは楽しんだもん勝ちだからね。あまり深く考えるなって。お、のろしが上がった。湾内にクジラが入ったな。それじゃ、行くぜ。あれは？いたぜ。まあ、大きい。あれがクジラ？ああ、そうだ。さあ、二人ともしっかり捕まってるよ。あのクジラにもう少し近づいていくから。うわ、冷たい。クジラ、あ、クジラにやられてますね。あ、珍しい、あつ森さんのちょっと子供っぽいというかね、普段あまり動きのない感じですけど、動きのあるスチルですね。クジラの立てる水しぶき、ここまで飛んでくるんだ。目の前ですよ、尻尾が。ミコ、大丈夫か？平気ですよ、これくらい。冷たくてかえって気持ちいいぐらいです。そうか、ならばよかった。楽しんでるかい、姫君？うん、すごく楽しいよ。あつ森さんは？こんな明るい気分になったのは久しぶりだ。船遊びに誘ってくれたことを感謝している。だったら上等。まあ、願いってやつは夢から覚めた後だって叶うってことさ。ほう。ねえ、日の井くん、あともう少しだけクジラに近づけないかな。もっと近づくんですか？お安い御用だぜ、姫君。いつだってお前の望みのままに。うん、望みだけにね。シュ、いや、いい終わり方ですね。遥かなる時の中で夢の浮き橋。さあ、早く行こうぜ。よし、では無事日の江くんと敦盛さんのエンディングを見ることができました。無印ではあんまりね、この二人の友情シーンってなかったと思うんですけれども、うん、やはりこの夢の浮き橋をやることによってそういうシーンも見ることができるという意味ではね、プレイしがいがあると言えるのではないでしょうか。ではこれをね、振り返ってみましょう。七色の水滴に彩られるあなたが
綺麗だ。湯気子を見てたんだね、この間。熱森さんは七色の水滴に彩られるあなたが。仕方ないね。今だけは熊野の海にお前の視線を譲ってやるよ。おお。さて、これで琴ノ葉衆何か増えたでしょうかね。特になし。でもさっきも戦闘の後にマスオミさんの新しい終了後のボイスを聞けたので、やはりこういうところから集めていかなければいけないんでしょうね、うん、じゃあシステムデータをセーブをしましょう。よし。お、またお前か。偶然ってのは重なるもんだな。あ、そうそう、何回もこれ戻ってきて、この2回目、1日2回来たボイスを聞かなければ集めなければいけないんですよね。そうだ、例えばこれで戻ってきただけでもなる。お、またお前か。偶然ってのは重なるもんだな。まあ多分これランダムだと思うんですけれども、まあ、こんな感じでね、ちょっとしたことからも事の端を集めていく必要があるということですね。さて、では今回は、日野江くんと厚森さんの、3人帰還エンド、見ることができました、ではね、もう一回、今回の周回プレイでは残っておりますので、それを楽しみにして、今回のところはお開きとさせていただきましょう、ここまでご視聴ありがとうございました。また次回よろしくお願いいたします。それでは失礼します。